どうも皆さんこんにちは。本日のご視聴ありがとうございます。いざ更新してみたが、どっかのピンクの悪魔みたいになってしまった結果、未だに未更新の撮影員です。さて今回は、この前のメンテ動画の再生数100回を記念して、トークで数年に1回やっている分解研修の様子をご覧いただきます。いざ原因不明の故障や、異物を巻き込んでしまった際に、これができるのとできないのとでは、大きな差になってしまいます。それでは前置きはこの辺にして、本編へと参りましょう。では、どうぞ。それで流行っていきましょう。今回の対象は28号機です。テンダーを除く、すべてのナンバープレートが見えなくなってますが、それはもう諦めてます。今回使用する道具です。木片は、作業開始前の、静電気除去に使います。ピンセットは細かいパーツが不本意に外れてしまった際の固定に、マイナスドライバーは、ないと普通に大変です。似ているものでも良いので、必ず用意しましょう。手袋はできればゴム製などの、繊維質ではないものが好ましいです。今回は見当たらなかったので、普通の軍手で作業します。その他は前回と引き続きなので省略します。
本日もご視聴ありがとうございました。今度の朝顔機関区の動画は3月2日17時投稿予定の SL 模型動画です。お楽しみに。